七ボタ。身近にあるあんなことやこんなこと、大分のすごい子供たちや将来役立つかもしれない七ボタの情報を紹介しちゃう番組です。今回の七ボタは大分トリニータの選手にご出演いただいて、サッカーの魅力、それからどうやって子供の頃からの夢を叶えたのか、お話を聞いていきたいと思います。さて今回は大分トリニータゴールキーパー西川選手、フォワードの藤本選手が登場。いろんなお話を聞いてみるぞ。その前にゴールキーパー西川選手にプロの技を見せてもらうぞ。ちょっとあそこにちっちゃいゴールを用意させていただきました。はい、はい、まあそこのクロスバーに命中させるとかちょっとさすがに当てるっすか。はい、ゴールに入れるじゃなくて、はい、ちょっと当てていただきたいな。まあできると思います。 およそ40メートル離れた小さなゴールのバーを狙う、そんなことができるの。すげえ。どうやったらこんなにボールが飛ぶか、どうやったらコントロールがうまくいくか、ちょっと教えてください。やっぱり自分が満足いくまでボールを蹴り続けるのが大事かなと思います。やっぱり何よりも練習ってことなんですね。そうですね、練習が本当に大事になると思います。さてここからはどうやって夢を叶えたのか聞いてみるぞ。でもずっとメッシが好きで、小学校の時とか、なんかメッシと一緒にサッカーしたいってはずっと思ってて、なんか結構パッシロパッシロって結構言われてて、なんかわざとドリブルして怒られてみたいなことはいっぱいありました。なんか自分の武器を磨き続けたことが、まあ、慣れたきっかけかなと思います。その時代を乗り越えたから今藤本選手がボールを持つとドリブルで切り込んでシュート決めてくれるんじゃないかっていうファンのワクワクにつながるんですよね。そうだってほしいです、ね、他の人より多分練習を多くしましたし、そういう、まあ、ちょっとした努力、本当にちょっとしたプラスの部分を人より継続できたところが、まあ、積み重なってプロになれたかなと。やっぱり最後は自分自身のところがあると思うので、自分の意思を曲げなければプロには全然なれるかなと思います。とにかく夢に向かって努力を続けることが大切なんだな。サッカー選手を目指すみんな、他の夢があるみんなも夢に向かって頑張ろう。やっぱり自分の思うようにいかないことだったり、うまくいかないこともあると思うんですけど、そういうことを乗り越えてこそ叶えられるものっていうのがあると思うので、ぜひ諦めずに頑張ることを続けてください。ぜひドームに来て皆さんの応援で後押ししていただけたらと思いますし、まあ、一人一人の応援が、まあ、必ず僕たちには届いてますし、逆に僕たちは一人一人に、まあ、心に響くようなプレーをして、まあ、なおかつ、まあ、勝ってみんなでドームで喜べるように頑張りたいと思いますので、応援よろしくお願いします。それでは次回の七夕もお楽しみに。